株式会社エルの代表取締役を務めております矢島理香と申します。アエルは私が大学4年生の時に創業した会社で、日本の伝統を次世代につなぐという思いから誕生いたしました。私は日本の伝統を次世代につなぎたいという思いでアエルを創業しましたが、それは日本の伝統を守りたいということではないんです。私が大事だと感じたのは、日本の伝統を私たちの暮らしに生かすということが本当の意味で伝統を次世代につなぐことだというふうに感じました。日本の伝統産業や伝統工芸、伝統文化は今の私たちの暮らしに足りない心の豊かさを提供してくれる、そんな存在だというふうに感じました。私は日本の伝統文化工芸は未来の経済に直結するとも考えています。 IT や大量生産のものづくり、こういったところはやはり人口が多く安価な労働力を手にできる国が一番強いというのが今の現状だと思います。そんな中で日本は限られた人口で、そしてこの限られた土地でどんな魅力を世界に発信すべきなのでしょうか。私は世界のビジネスコンテストや国際会議に出席をしていく中で、外国の方々が日本に何を求めているのかということを強く感じました。それは日本の精神性や伝統、文化、そういったものにとても深い興味関心を抱いてくださっています。そういう意味でも、今私たちがもう一度世界の方々が興味を持つこの日本人の育んできた精神性や文化をしっかりと育み、学び直し、そしてそれを暮らしに取り入れることでの豊かさを体現することが未来の経済に直結すると思います。日本の文化は守るべき対象というよりも、私にとっては未来の日本の経済と、そして私たちの心、両輪で豊かにしてくれる、そんな存在だと感じています。ただ私がそう感じただけで、皆さんがどう感じるかというのは一人一人異なると思います。ですからまずは日本の伝統や文化について知らないのであれば知ってみてほしい。そして知った上で、自分が日本の伝統を次世代につなぎたいと思うのか、そう思わないのか、それはなぜなのか、ぜひそれについて考えるということこそが、私は日本の伝統が次世代につながるか否かを決めていくと思います。